はい、今回は、ボルフペックを一緒に聞く回、ティロカッツマン編の後編ですね。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、前回はバックポケットと、クリスマスイン LA の2曲を紹介しまして、これは、ボルフペックで、ティオが作曲した曲なんですけども、今回の後編の動画では、ティオの、自分のバンドですね、ティオカッツマンバンドのちょっと話をしていこうと思います。はい、ティオのバンドの曲を、今から2曲紹介するんですけど、まず先にモッティさんに1曲紹介してもらおうと思います。では何を紹介してくれますか。はい、1曲目は The Death of Us ですね。はい、じゃあちょっと聞いていきましょうかね。はい、はい。はい、ちょっとボルフとは違うグルーヴというか、はい、そうですね、うん、ねティオのもともとやりたいことというか、うん、ポップなロックとか、うん、まあ、ポップスなので、まあ、自分のバンドはこういうちょっとボルフとは全然違う手数ですね、本当に、うん、乾いたギターの音もすごいかっこいいですね。ね、あのギターマガジンでもそのティオ そのギター選びの上手さというか、あ、へー、そう、必要な音をちゃんと持ってくる上手さみたいなのが語られていまして、これね、ドラムも自分たち録音、うんうん、すごいコスパいいよね。この曲はどの辺が好きですか。やっぱりこのポップかつ、まあ、ちょっとこのロックな風味と、はい、あと、まあ、ベースがジョー・ダートだと思うんですけど、うん、やっぱそのちょっとタイトな感じがするんですよね、うん、曲が、うん、そのこう引き締まった感じが好きですね、はい、いやまさにそうですよね。これだから普通のロックバンドがちょっとベース絶対違う感じになりますよね、もうちょっとね。そうなんですよ。そうちゃんとねティオがやってるとこにうまくジョーが乗ってくるっていうバランス、うんうん、そのジョーらしいフレーズとか、うんうん、そのね2人の信頼感がすごい生きてる感じですよね、うん、あ結構曲調は明るいんですけど歌詞は、うん、まあ、デスオーバースっていう題名からして、うん、ちょっと暗い歌詞というか、うんうんうん、なんかそういう一面もあるんだなっていう、ちょっと僕はあんまりそのテオの歌詞について知ってるわけじゃないんですけど、はいはいはい、まあ、この1曲だけ見てもそういういろんな面がある人なんだろうなっていう魅力じゃないですかね。そうですね、ティオはね結構暗い曲いっぱい書いてて、あ、そうなんですか。失恋の歌とか、あ、そう、ちょっと皮肉っぽい曲とか、うん、本当にやっぱシンガーソングライターっていう感じの、お、出た、うん、これねトークボックスうまいよね。あたりもロックファンっていうのを感じさせますよね。ね、本当に。Yeah. いや声いいですね、やっぱりね。登場、やって映った。この部分の、はい、進行とかもすごい、テオっぽいっていうかやっぱ一癖作るところも好きですね。そうなんだ。ちょっと変わってるってことコードが。あ、そうですね。今までの展開からするとちょっと異質な展開というか。そこにこの曲の暗さが現れてるような気がしますね。なるほど、そういうことなのね。というわけで、Death of Us という曲でした。はい、この曲ちょっとだけ補足してもいいですか。お願いします。この曲ですね、参加してるその、まあ、メンバーというか、まあ、ミュージシャンじゃないところがかなり豪華でして、うん、レコーディングがまずタイラー・ダンカンですね、うん、プロデュースもタイラー・ダンカン。タイラー・ダンカンっていうのは前ディア・ディスコっていうバンドをやってたリーダーの人で、うん、ボルフペックを結成するに至る重要なバンドがマイディア・ディスコで、うん、そこのメンバーがティオだったんですけど、うん、まあ、そのリーダーがタイラー・ダンカン、
なのでもうだからこれ、2020年なのでもう10年以上の付き合い、うん、ミシガン大学からの付き合いがまずタイラ・ダンカンでして、うん、ミックスがジェイク・バーチ。ジェイク・バーチはあのボルフテック結成の時にみんなレコーディングしてよってお願いした人で、あそこの人あのジェイク・バーチの卒論でボルフが集まってそこでレコーディングしたっていうのがあるので、そもそもミシガン大学の、まあ、ボルフ関係の重要人物です。あなるほど。マスターがディビン・カー。ディビン・カーもあのティオと、2012年ぐらいに一緒に住んでた人で、あのディビンの部屋をレコーディング室に改造してボルフのレコーディングやってたっていうのがあって、すごいボルフの重要人物で、あとフォントね、この文字 の, あの歌詞のこういう歌詞のこういうののエフェクト、最近ボルフもこういうのいっぱいあるんですけど、うんうん、こういうのを作ってるのが、ロブ・ステンソン。ロブ・ステンソンも、ディビン・カーとやっぱり重要、同じような重要人物で、うん、あのボルフ初期からずっとボルフの裏方を支えている非常に重要な人物でして、うん、あなるほど、みんなミシガン大学の友達です、この辺だからすごくすごいです、ね、豪華本当にっていう、まあそのね、ちょっと表面からは分からないというか、うん、まあ、ちょっとこの、まあ、やっぱりボルフと同じで、あのミシガン大学の仲間の絆がずっと生きてるのが、まあ、ティオのバンドですよっていう話でございます。なるほど。はい、というちょっとまあ横道にそれましたけど、はい、では今回最後の動画を紹介しようと思います。はい、ティオですね、自分のバンド、フォー・ファイン・ジェノメンというふうに呼んでまして、彼らと一緒にライブツアーを行っているんですけど、そのライブ映像を紹介しようと思います。はい、では聞いていきましょう。はい、ティオのバンドのツアーのライブの動画ですね。のマイクがそう、ベルリンのライブですね。そのティオのバンド フォー・ファイン・ジェノメンには、ジョー・ダートが入っているので、まあ、ジョーも普通にいつもツアーに参加しております。今回も後ろで弾いてますね。そう、ジョーコーラスもね、上手いんですよね。いや、そうだったんだ。そう、この曲でもコーラス取ってるし、ティオとジョーは本当にすごい深い絆があって、うん、そのティオがきっかけでジョーがあのミシガン大学に入ることも決めたし、すごいだから本当に深い中でずーっと一緒に演奏してきてて、うん、イエー、素晴らしい。これまたギターの音がかっこいいっすね。ね、こういう曲はやっぱりさ、ボルフテックじゃ弾けないじゃないですか、うんですね、こういうストレートのロックというかさ、うん、もちろんね、ちょっとあのやっぱりジョーが弾いてるからグルーヴはいいんだけど、うん、やっぱりね、これロックだと思うね、完全に ね, ですね。確かこの曲はなんかそう、なんかギターのちょっとそうロックっぽい響きをこういうのをすごい聞かせたくて作った曲だって言った気がする、うん、本当に何でもできるけど、やっぱりこのギター持って歌ってる瞬間がやっぱ一番好きだな。なんかすごいやっぱ本人がその解放されてる感情があるというか、ティオはインタビューでギターはもう毎日持って弾いてるけど、うん、ドラムはもうあんまりやってないって言ってて、あ、そうですか。そうやっぱりだから自分の活動の軸がやっぱギターというか、うん、とあと作曲歌にあるんだなっていうところだと思うんだよね。確かになんかテオのエフェクターボードを作るみたいな動画 YouTube にあるんですけど、へ、まあ、そこでも結構並々ならぬこだわりみたいな感じられましたなるほど、ね、だって普通にやっぱギターこそじゃないですか、うん、ですやっぱりあのね、そのコリーはもう相当のもんだけど、うん、やっぱ違う方向性で彼も相当ティオもやっぱギターこそですよね、うん、
はい、というわけで、今回は、ウォルフペックを一緒に聞く回、のティオカッツマン編でした。はい、またよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。